はい、こんにちは、田尻彩子です。今日はですね、思考停止を脱出する方法について話したいと思います。で、フリーランスとして活躍していきたい、成長していきたいと思ったら、この思考停止状態というのが大敵だと思ってください。で、しかも、ですね、大体9割以上の人の圧倒的大多数の人が思考停止に陥ってると思ってください。だから自分が思考が止まってしまっている、例えばできない、わからない、で、そこで物事が停滞しているっていうものがですね、あったらですね、それを自覚して、で、そこを乗り越えられるようにですね、自分の頭で考えて、自分の意思で行動する癖っていうのをつけてほしいなと思います。で、結構割と強いことを言いますので、マインドが弱ってる人とか、こうメンタル落ちてる人っていうのはですね、これに限らないので、見なくていいと思います。そうじゃなくて、自分の今の現状を変えたいとか、成長したいとかですね、もっと自分の力を発揮して大きい成果を上げて高いレベルに行きたいとかですね、そういうことを思ってる人はぜひ聞いていってください。で、まずですね、一つ目ですね、思考停止から脱出する方法の一つが、ですね、できない理由を考えてないかっていうところですね、自分が。できない理由を見つける癖がないですかねっていうところです。で、例えばですけど、うちのスクールでインスタをこれぐらいの頻度で投稿しましょう。LINE をこれぐらいの頻度で投稿しましょうって言ってるんですけど、やっぱりこう何かこう理由があってできないっていうことあると思うんですよ。例えば、家事をするとか仕事をするとかですね。で、でも、できない。できませんでした。でもいいんですよ。ただ、そのできないっていう結果が招く未来を受け取るのは自分なんですよね。なので、その、結果の未来っていうのが自分にとって望むものか、そうでないか。で、もし望む未来のためにそこを乗り越えないといけないとしたらですね、できないで終わらせたらいけないんですよね。で、こういう時にできない理由を見つけてる自分を発見したらですね、できる方法っていうのを考えてください。どうやったらできるかっていう発想をですね、持ってほしいなっていうことなんですよ。できない理由を見つけるんじゃなくて、どうやったらできるだろうっていう。で、この思考の転換ってですね、思考って大体無意識にやってます。なので、これをですね、瞬時に、どうやったらできるっていう転換は難しいと思います。なので、忘れてしまう人とかですね、もう本当にこういう待ち受けとかにですね、文字を書いて、どうやったらできるだろうって書いて待ち受けにしてもいいし、人間って本当に忘れるんですよ。どれだけ、よし、今日は、絶対に頑張る、絶対今日から生まれ変わるって思っても、忘れると思ってください。だから、そうやって忘れる自分でも忘れない仕組みっていうのを作ってください。例えば、もうここに紙ベタッと貼ってもいいですし、私の場合は集中を切り替えるために、ここに紙を貼ってます。こんなん見られたら恥ずかしいですけど、それがあるからこそ忘れないというですね、これも本当、私も教わった方法でめちゃくちゃ役に立っているので、どうやったら、思考の転換ですね。これに限らず、なかなか自分ができないと思ったら、そういう自分でもできる方法っていうのを考えてみてください。で、あとですね、もう二つ目ですね。もう二つ目は、できると言ってしまうんですよ。できると言ってしまう。これ、私がよくやる方法なんですよね。できますかって言われて、で、できるかどうかわからない。でも自分がこれからやっていく中で、いつかできるようにならないといけないと思ったら、できますって言うんですよ。でも、嘘つきになりたくないから、一生懸命考えるんですよね。どうやったらこれができるだろうかっていうふうに考えるんですよ。で、できたところまでを人に報告したりするんですよ。これやりました、これやりましたっていうふうに、報告する人を作るんですね。で、そうやって自分を無理やりにでも追い込んで、やってしまうっていうですね、方法が一つあります。もうできるって言ってしまう。で、もうやってしまうっていうことですね。はい。強制的にやってしまう仕組みがないと、さっきも言ったように人間って弱いので変わらないです。あと3つ目ですね。で、これも本当私も教えていただいた方法でめちゃくちゃいいので紹介します。で、できない、わからないって思った時にですね、語尾に、ということはっていうふうにつけると。間違えた。ということは。できない、ということはっていうのを語尾につけて、斜め上を見るっていう癖をつける。それもここに貼ったりとかですね、手帳に書いて貼ったりとか。で、これをやっていくとですね、
強制的には脳が働くようになります。これこんな難しいことできないよねっていうことはこう書いとくんですよ、こういうのに。ということはって思って斜め右上を見とくと、その後のこう無意識の状態で答えを脳が探すようになったりするんですよ。で、本当に思考停止って無意識にやってるから、怖いです。で、無意識を、なんていうんですかね、当たり前に続けていくから、やるべきことでも、なんとなくやってなかった。で、自分って、こう、ダメだなとか、やっぱりできなかったっていうふうになってしまうんでですね。なので、自分が本当に変わりたいと思ったら、もう、意識を大きく変えないといけないです。なので、思いっきりやってください。もう、やばいやつになるぐらいの気持ちで、行動していってほしいと思うんですよね。それぐらいやらないと人って変わらないんですよ。なので、もう現状維持がいいとか、あとは、これが本当しんどいとかだったらですね、やっぱりその行動の結果を先で受け取るわけです。なので、自分が受け取りたい結果があるとしたら、そのためにどういう行動が必要なのかっていうのを考えてやっていくっていうのをお勧めします。どうもありがとうございます。